これどうですか、身長が大きい選手は不利ですか。あ、まあやっぱボディービルだと165センチ前後はやっぱりレベルが高いですよね。日本選手権僕もう5年出てますけど、僕デビューした頃って僕真ん中ぐらいだったんですよ。背170センチでだいたい12人のファイナリストの中で、まあ、真ん中よりちょっと1個後ろとかだったんですよね。まだ後ろに5、6人選手いたんですけど、今僕、僕一番後ろ、須山選手が一番後ろかですよね。もう170センチがもう一番大きいところになってきて、だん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 やっぱりこうレベルの高い選手たちが、粒ぞろいの選手が165センチぐらいの前後のところに来てるんですよね。なんでやっぱりその辺が一番プロポーションがよく見えるのかなと思いますね。広がりとか厚みとかっていうところで、どうしてもやっぱり背が高くなってくると手足が長くなるんで、まあ、フィジークとかだと結構いいかもしれないですけど、ボディビルになるとちょっとあのラインが細く見えたりっていうところがあるんで、やっぱり絶対にバルクアップしてい、く必要があると思いますね。まあそういう面ではちょっとこう、まあフリーといえばフリーですけど、まあ、でも今はボディビルのクラシックとか身長別 の, あの競技もありますんで、なので、ね、そういうところで、いいんじゃないかなと思いますね、活躍